まあ、いいですか、いけます。いや、ちょっとまだおじさんが いますね。なんか、正解におじさんが、イノだよ。クロックアップ新作サクリファイスヴィランズのラジオはヴィラジ。できてましたね。できたね。いけた。よかった。はい、クロックアッププレゼンツヴィラジ、クロックアップの杉原、クロックアップの杉原まつりではないわ。所属されてました。取り込まれてる。いつの間に。リテイク。クロックアッププレゼンツヴィラージ、クロックアップ代理の杉原まつりです。そしてゲストは手塚涼子です。そして全国100万人の兄貴ファンの皆様、申し訳ございません。本日兄貴はお仕事の都合のためお休みでございます。ですが、はい、はい、本日はですね、強力なゲスト、ヒューヒュー、手塚涼子さんががっつりと盛り上げていきますので、最後までお付き合いくださいませ。頑張ります。そんな兄貴を埋められませんって。大丈夫です。もうなんか昨日ちょっとビールを飲みすぎて、はい、ガラガラなんですよ。あら、まつりさんが私があらあら、どれぐらい飲まれたんですの。だからもう、しかも朝早いわけじゃないんですけど、私たち調べでは早いじゃないですか、今の時間帯って。そうですね、めっちゃ早いです。もうまだちょっと喉におじさんがいるっていう。そうですね、ちょいちょい多分出てくると思います。なので最初はウィスパーがいいねなんて言われたんだけど、ウィスパー出ないね。ウィスパー出なかった ね。調整が必要ですね、これ。まあ、チューニングしないと死んでないからね。出てこないんでね。はい、ちょっとそうなんですよ、番組の更新がちょっと遅れに遅れすぎて、はい、1ヶ月かな、約1ヶ月ちょっと収録というか配信が飛んでしまったんで、ね、お久しぶりなんですね。そうなんですよ、うんうん、なので正月もバレンタインも、あら、気がつけばビッグイベントが過ぎてしまって、なんとサクリファイスヴィランズのマスターアップもとっくの昔に終わっているという。おめでとうございます。おめでとうございます。そんなこんなの最近のお二人の近況などということなんですけど、最近の近況、まあビール飲みすぎた。キンキンのやつですよ。ちょっと最新情報、盛り上がっちゃった。なんでそんな盛り上がっちゃったんですか。なんかお宅の友達とご飯食べて、綺麗なほら私たちが大好きな樹脂あるじゃないですか、樹脂に印刷されてるタイプの、樹脂にすごい綺麗にこうのされた樹脂にのされた、すごい綺麗に印刷されている、あれなんていうのかしら、トースターっていうの。トースター、あ、素敵なっていうの、コーヒーというかカフェを買ったら、その綺麗な樹脂に綺麗なプリント化されているコースターを買えるよっていう。あ、なるほど。私たちがよく行く池袋の奥の方のなんか立派な建物でよくやってるカフェあるじゃないですか。すごい、特定しちゃった。なるほど、あそこでございます。そうですね、それを先日買いに行った時にもうその特典が借り尽くされていて、引き換え券、なるほど、対応してくださる。そうです、後日、その綺麗にのされたコースターっていう取りに来てくださいねって言われて、あのコースターの引き換え券を渡されて、それが入荷したので取りに行ったんですよ。わー、綺麗、キラキラしてるって。宝物だ。そうで、そこからまあじゃあご飯でも食べて帰ろうって言って、ご飯を食べに、で、まあ、まあその綺麗にこうのされてるやつは歌の王子様的な、あーなるほど、メンズたちが、ね、歌うお話のやつだったんです。ちょっと盛り上がってしまって、プリンセスたちが盛り上がっちゃって、プリンセスたちが盛り上がってしまって、ちょっと声がガサガサって。
プリンセス声ガサガサ着地がすごかった。プリンセス、プリンセスちょっと頭おかしいというか、プリンセスが頭おかしいわけではなくて、はい、盛り上がったわ、昨日のプリンセスだった私がちょっとおかしくて、まあ、今回の映画のね、またちょっと絶対サクリファイスヴィランズのお話からちょっと遠のいてしまうんだけど、その映画がね今もう、はい、まあ終わってはいない、まだやってるところもあるけど、9月に公開されて、3月15日にもう DVD が出るんですけど、まだ映画館でやってるんです。ただ王子様としか出ることっていう話なんです。でなんかそれの映画をやるための前日とのアニメがテレビ放送であって、うん、はい、その話を友達としてたんです。でその話はそのライブをやるっていう目的というか、そこに行くための迷いとか、いろんな、じゃあ何をしたいって考えるためのお話で、王子様たち7人いるのかな、はい、7人の王子様たちが軽井沢にグランピングに行くっていう話だったの、うん、はい、ちょっとプリンセス軽井沢出てこなくてああなるほど、はい、一対一プリンセスがえ箱根って言い出してあれあれえ熱海じゃないって私が熱海いいですね、チョイスが。ごめん、王子様たち秘宝館行ったってなって秘宝館行ってないかもって言ってえ、どこだっけどこだっけってえ、鬼怒川みたいになってなかなか出てこない最終的にググったら軽井沢だったっていう残念ながら候補の中には、ね、入ってない。後で調べたら真逆だった箱根と熱海は同じ方向だったけど軽井沢は全然逆で、鬼怒川はもっと会えないですね。会えないですね。お兄さんたちもしかして歌のおもちゃさんだなっていう、言わなかったですね一生。そしてもう高速乗れないから一生合流もできないし入れてよ入れてお願いっていうので盛り上がりすぎて、はい、キャッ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 って言ったらおほほほほってなってこんなペータラクしなるほど盛り上がったんだけどね。王子じゃなくてちょっとおじさんの方が おじさんが おじさんの方がそんな感じのガサガサな声でお送りいたしますよ、ええ、ついてこれるかしら腹水出てきたはい、というわけでいろんなところがビランビランな、本当に終わる30分間、あなたも私もビラビラよ。クロックアッププレゼンツサクリファイスヴィランズのラジオはヴィラジ、この番組はクロックアップの提供でお送りします。改めまして杉原まつりです。そしてゲストのごめんなさいもう一回どうしたんですか満足しちゃった今なんかブームってこエンジンが切れたそうなるんですよね、あのスリープモードに入ることないです。今眠ったなともう一回行きましょうね、ここは活かしましょうね、改めまして杉原まつりです。そしてゲストの声優の手塚リャックです。というわけでまずはこちらのコーナー、ふつお。このコーナーは番組に寄せられたお便りメールを紹介しつつまったりトークするコーナーなのですが、うん、ちょっと今回はですね、はいはい、ゲクとゲクゲクゲクダメだもう酒が残っているちょっと残っちゃうゲスト告知がちょっと収録日ギリギリだったというか、もう収録日が決まったのがギリギリだったというかで、ちょっとメールが少ないなんですが、まあ別に3通ぐらいあるから普通かなっていう気がしているぜ、うん、ありがてーです。まあまあまずはね、本日一応この配信される日が発売日であります、はい、サクリファイスヴィランズのお話をメインにですね、はい、まったりとトークさせていただきたいと思っております。はい、それではまずサクリファイスヴィランズのホームページすらまだ見たことのないあなたに送るゆっくりストーリー解説をどうぞ。おっと大丈夫ですか、チューニングしなくて
注釈に、はい、手塚様ちょっと長いですがバチッとナレーション決めちゃってくださいっていう、うん、恐ろしいね、文言入ってる。リュウコならいける。え、頑張ります。突如発生した悪の異能者ヴィランたちにより犯罪はびこる的、舞台はその中央に築かれた楽園都市ジャストピアンシティは、ヴィランに対抗する正義の異能者ヒーローたちの活動拠点でもある。そのシティの市長を務めるのがスーパーヒーロージャストピア。しかし最近ではヴィランたちがその勢力を増し、ヒーローがヴィランに敗北してしまう事態が多発。中には悪の道に落ちヴィランに転じてしまうヒーローも。そんな状況を打開するため、ジャストピアはヴィラン構成施設アサイラムの責任者である主人公に協力を要請、ヴィランたちを構成させヒーローへと転化させるための物語である。カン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 、イエーイ、よかった、手芸かまない、よかった、言えた。私はねこれね10回くらいは買うね。しょうがない、しょうがない。いや震えたぜ。このお話のこの今話を聞く限りではですね、はい、エロ要素はちょっとなさそうな、なんか ねバチバチの本当にヒーローものみたいな。ですが、はい、この作品をどのメーカーが出してるとお思いで、クロックアップさんだ。そう。まあ、HH なので定評のあるクロックアップさんだ。このヴィランたちをね構成させる方法、はい、それはもちろんあれどれあれ やだあれですよ。そういうことなんです ね逆らせないといけないからさ、うん、そんな熱い世界に登場するキャラクターたちの CV には豪華声優陣が担当、はい、うん、最強声優陣って書いてあるわ。強強なんです。強強なんです。本当ですか。まずはですね、はい、バットローション、あの明石ゆきさん、強ーさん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 。すごいサンプルというか聞けましたけど、はい、なんか分からせ系メスガキだと思ったんですけど、うん、そうそう、なんか すごい柄が悪かったわ。あの、いい意味で、本当に治安が悪いです。治安が悪い、大好きですそれ。本当に なんていうのかな、あのいそうでいなかったぞこういうキャラっていう。しかも明石さんがすごくやっぱりそれをあの口悪いキャラクターって難しいのに、うん、そうですよね、すごくお上手というか、お上手って言うとあれだけど、なんか本当にもうお口悪いわよって言いたくなる感じ。育ちが悪いというか、本当にいい、なんかガチャガチャしててすごく良かった、続いて、はい、マダムヴェノン。あ、今ヴェガム、ちょっと水音、汁気が今、汁気がちょっと潤っちゃいましたね。マダムヴェノム、ヴェノム、まあ、マダムヴェノムは毒使いなので汁気も必要っていうので、あのすごくエロいまったりのもったりのお姉さん中野志乃さんがやられていらっしゃいます。もうなんかエロいというか、もう毒という名のこう色気、あーいいですね、ムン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 、ちょっと危険な色気、めっちゃ出ましたね今ね、ムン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 っていうのがすごいなって、もったりっていう感じですね。いいいい、マダムですわ、はい、うん、そして一匹狼のヴィランナイトチャージャーが私、うん、杉原まつりがやっております。そうなんです、その本当にこの3人がメインになるんですけど、はい、3人別に共闘してるわけではないんですね、うんうん、それぞれがなんかそれぞれの目的のためにって言ってて、はい、結構そのナイトチャージャーも自分の目的のためにこのヴィランとして活躍をしているっていう、活躍をしている、別に、うん、っていう感じなので、すごく三者三様の本当にキャラクターがあって、なるほど、ここだけでももちろん面白いんですが、はい、そのなんだろう、他をね彩るヒーローだったりとか、うん、もちろん現れるヴィランだったりとか、まあ、なんか町の娘とかだったりとかもういるわけですよ、はい、その中でですね、まあ、本日のゲストの手塚涼子さんは、はい、ヴィラン側の
はい、クリームパイちゃん、これヒーロー側だった気がするけど、ヴィラン側だったんだけど途中からヒーローになったはずですね。ニップーマン、はい、ドクターハメリエル、がを担当されてるんですよね。はい、そうなんですよ。やらせていただきました。そう、やられましたやられましたそう、でニップーマン、あの手塚さんやられていて、はい、私があの違うキャラで金役で、はい、プッシュート将軍っていうのもやってるんですけど、この二人戦ってるんですよね。そうなんですよね、二人でね、なんかね、バチバチに因縁のあるまたお前かみたいな因縁のある、恒例のバトルをやってましたよね。最高だったよねいやそうなんですよ、もう台本が面白すぎて、お前さてはって抜いてきたなっていやこんな卑猥なヒーロータイムあるかなっていう、ないないない、こすりがぬるいぞって言って何してるのって二人とも、みんな全力で ね面白かったですよ。で他にもですね、豪華すぎるあの声優さんがいっぱいいらっしゃって、はい、金松由香さんですとか、はい、貝原エレナさんだったり、みそのめいさん、姫川愛理さん、今やみなみさん、剣崎葵さん、そしてあいねまこさんとか稲田優月くん、総勢12名の声優さんたちが、あの本当に完全国立、もうありとあらゆることをされているそうなんですよ、豪華だわ。なんかこう収録に際して、まあ、ちょっとお手伝いとか中のファイルをちょっとこれを移動してほしいねっていうのもあってお手伝いをしたんですけど、はい、あの全然聞く必要はなかったんですよ、はい、全然聞く必要なかったんですけど私は全 CV 聞きました。あら楽しんじゃった作業自体30分で終わるのが5時間ぐらいかかったそれはもうほぼほぼ聞いてますね全部聞いただからなんかそれぞれのキャラのいいところが私は全部言える。じゃあちょっとまつりさん的に推しいました？推しいました。あ、どなただったんですか？私はあのあゆちゃんっていう子が、はい、今谷さんがやってらっしゃるあのあゆちゃんがもう大好き。あら、どういうキャラかって言ったらもうちょっとネタバレになるので、うんうんうん、あのあゆちゃんはかわいい。かわいいですか？かわいい小さき命を目にした時のそうわあと源崎さんがやられてるみそぎちゃん、はい、もう私は好きでしたね。うんうんうん、楽しみ。あと多分全部キャラクターは CV とともに今出てると思うんですけど、はい、サブキャラクターはそうですね、まあクリームパイちゃんも好きでしたけど、ありがとうございます。ニプーマンはもちろん重点的に聞いてるのでそうですね、そうそうこう来るかーっつって、もう収録後なんだけどね、もう全部撮った後だから合うかなと思ってそうですね、でも姫川愛理さんがやってらっしゃった、はい、あのマスクド忍法とかも、うん、あのすごい可愛いというか、なんていうのかな、あのずっとテンションが変わらないんですよ。何をやってても、うんうんうん、なんかすごいことをやってるのにずっとなんかトゥーンっていくから、この子怖いってなるちょっとサイコパス見よう。そうですね、なのであの金松さんがやっていたザ・ジャスティスっていう、うんうんうん、その AI か、はい、もうすごいなって思いました。うん、いろいろ気になりますね。そうなんですよ、なので全然今もうねこの配信を聞いてでもうダウンロードが済んでる方はもういいんですけど、今まだ買うかどうか迷ってるっていう風な言ってらっしゃる方がいたら、全音声聞いた私が言いますけど、損はないです、うん、絶対ないです。素晴らしい、みんなすごい熱量です。あ、そうですね、うんうんうん、本当に誰一人、まあ、その手を抜くってことはもちろ なんか皆さんはそんなことされませんけど、誰一人っていうことはないし、みんながみんなすごい熱量で来るから、うん、あの誰でも楽しめる、好きな子絶対一人はいると思う、うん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 、っていう感じですよ。素晴らしいです。熱い
それはもう買うしかないですね。ないですかね。じゃあメールの方ご紹介していきましょう。はい、ハンドルネーム京さんからいただきました。まず頭にですね、書き初めの年賀状プレゼント応募しますって、稲荷うずきさんの初めてが欲しいですって書いてあります。あら、なんでみんな稲荷うずきさんの初めてが欲しいって書いてるんだろうなって何人かいたけど、初めてが そんなこと言えって言ってたっけって思いながらまあメールをご紹介しますね。稲荷うずきさんをゲストに呼んでいただきありがとうございました。今までお話を聞ける機会がなかったので、稲荷さんのファンにとっては貴重なお時間となりました。1年前のラジオと今回のラジオを聞いて、ゆるゆるっとトークしていたり、いいお声のセリフが聞けたり、楽しく拝聴できました。筋肉ムキムキ最強勢力ジャストピア役とのことで、あんなにイケボの稲荷さんが一体どのようなお声になるのでしょうか。ゲーム発売後にもまたゲストに呼んでいただけたら嬉しいです。何卒よろしくお願いいたしますということですね。そうですね、稲荷くんの声も聞きましたけど、うんうんうん、君はこれ汗だくだなって思ったんですけど、私彼の後に収録ですけど、ぬったぬたでしたよすごい擬音が出てきた時にちょっと今湿り気を感じましたぬった君はぬたぬただなもうそれだけもう熱を、そうです、もうだってブースの外までも聞こえるぐらいの声量でやってらっしゃったし、全力だ、あのもうテカテカのヌタヌタになって出てきたしなので相当あの熱いお芝居を聞けるんじゃないかなって、いや楽しみ、思いますよ、最高だな、なんかこのジャストピアも一癖も二癖もあるキャラクターなので、はい、面白いですよ。このキャラクターも面白い、ネタバレになっちゃうから言えないけど最高楽しみにしときますじゃあ、ダマカオリさんからいただきました。ありがとうございます。池田かなめさん、杉原まつりさん、ゲストの手塚涼子さん、ビラ立ちは、わー、サクリバイスビランズ楽しみすぎます。ボイス付き体験版をプレイしましたが、杉原さんのナイトチャージャーの演技が素晴らしかったです。ヒュー、頑張った。ドスの効いた低音姉御ボイスで、絶対にハマり役だろうな、という安易な想像の遥か上で、特にリリースさが最高でした。キャラクターも一個人としては平凡な、高青年の恋人との小市民的な幸せを望んでいるというのがまた魅力的です。あ、もう肉体や尊厳は当然として、夢も希望も何もかも根こそぎ踏みにじりたくてたまりません。今23日の1時なのですが、あと23時間が長すぎますね。いやー、その時間は長い。手塚涼子さんを贅沢すぎる起用のサブヒロイン3人も、ほぼ情報がないだけに発売が待ち遠しいです。とのことで、そうかそうか、キャラエと確かにしかないのか、キャラエと CV しか多分表示がないんですよね。いやー、もう3人ともそれぞれ濃いですよね、全員方向性違いましたよね。あ、そうなんで、全然違ったんでじゃあちょっとその話とリンクするかもしれないので、次のメールにご紹介いたします。わさび麺さんからいただきました。はい、兄貴、まつり姉さんゲストの、いやごめんなさい、兄貴いなかった、まつり姉さんゲストの手塚涼子さん、ビラジは、本日はついにサクリファイスビランズの発売おめでとうございます、正月から今までラジオがなかったのは、ゲーム開発が修羅場で忙しかったからと思いますが、お疲れ様でした。察しがいいそして手塚涼子さんは今作では3キャラクターも金役で出演しており、3キャラカレーは今までのフロアップ作品ではなかったと思いますが、演じ分けの苦労はありましたか。なるほど、いやもう全然それぞれ違った魅力があったので、演じ分け自体はもう自動的にされるっていうのはあったんですけど、ただあのドクターハメリエルさんなんですけど大好きなキャラクター、私が大好きなキャラクターです。私もハメハメハメリエルさんは大好きなんですけど、あの関西弁な
んですよね、設定的にちょっとはんなりで、うんうん、あの喋ってくれれば別に方言はと、うんうんうん、まあご自由にっていう、ご自由にフリースタイルではあるんですけど、それはもう九州の言葉ではダメだった。いやでもなんかそうなんですよ、九州の福岡出身なので、うん、はんなりかっていうのが、うんうん、ちょっとそこは大変でした。九州にはない、九州にははんなりなあの感情なんて一切ない。せかせかしてらっしゃるから皆さん。はんなりなんてもってのほかですよ、粉落としですよみんな。さってザタバサって湯を通しただけで、湯通しただけバッてバリ方のさらに上ってはんなりしない。確かにね、そうなんですよ。だからそういう意味ではめちゃめちゃ好きなんですよ、うんうん、そういうカラーが、うん、好きなんですけど、演じるってなるとあれ結構大変かもしれないってなって、なんかね、うん、我慢ができないじゃないですか。なんかこうゆっくりゆっくりまったりするのって本当にこうキープが大変だから、チュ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 って言いたくなるじゃないですか。そうなんです、せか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 しちゃう。でもこれ言っていいのかな、わかんないですけど、あの、うん、クレームをね、ハメリエルについてね、クレームがクラフさんにあるっていう。そうなんです、ハメリエル、ドクターハメリエル、ハメハメハメリエル、しかしハメません、ハメリエルはハメません。もう収録直後に言いましたからこれはっつって。本番シーンがないということで、なぜですか。思わせぶりにも鼻あるし、何か続編がはめさせていただける回は登場しますか。最高だなと思います。合わせまして後日私からもクレームをお伝えいたしましたので、どうしてもどうしてもハメハメハメリエルであれっつって、なんかこのキャラクターの名前とかもすごく秀逸だなって思って、うんうんうん、まあ、あの多分もう体験版で出てますけど、ええ、あの怪人また濡れっていう。最高じゃないですか。最高すぎる。秀逸なんだよね。そうなんですよ。で他のキャラクターでも双子で、うん、アスタとリスクっていう子がいるんですけど、うんうんうん、まあ、合わせるとアスタリスク、うん、私はこれはずっと肛門だからですか、肛門だからですかって言ってたけど、あのそれに答えるものは誰もいなかった。やさんさん、名前のセンスがすごいなって、ネーミングセンスですよ、思いました。抜群すぎる。どう生きてたらそれもう思いつけるんだ。またなんか文章を読んでても何を考えてたらこんなことになっちゃうんだろうっていうのも、そうなんですよね、すごい面白かったですよね。やっぱみんな真剣にやってるのが逆に面白いし、うん、エロいしで、そうなんですよ、素晴らしいですね。すごい、結構そのメインの3人ってやっぱりそのメインの3人の能力値が高いから、うんうんうん、まああのまあ浅いラムのその市長たる主人公はどうにかしてヒーローにしようっていう風に、まあ、調教をするわけですよね、うんうんうん、でなんですが、やっぱ調教は結構なかなかの攻めくでございまして、大変でしたね、はい、なかなかのもんでございやしたので、あらあら、なんかそのメインのところに焦点を当てていくと、それぞれなんか調教担当の人がいたりだとかいうのでなったりとか、まあだんだん落ちていく様だったりとか、落ちた後ももちろん楽しめるんですけど、そのまあまた濡れだったりとかハメリエルとか、まあ、クリームパイちゃんももうクリームパイってそういうことじゃないですか。そうですよね、ね、あれあれっていうことですね、ちょって出ちゃうんだろうねっていう、だからそういう風な他のキャラクターはやっぱりそのヴィランとしても出てきたりとか、ヒーローとして出てきたりとかっていうのが、なんかそれぞれ本当にプッシューと将軍とニップーマンも本当にすごく真剣に戦ってるのに、すごいなんでっていう。傍から見るとね。っていう。ね、そうなので、楽しんでいただけるんじゃないでしょうか。
そう、なんかプッシュアート将軍っていうキャラクターも私も金役でやってて演じ分けのところになるんですけど、はい、結構低いところで将軍だからやってたんですけど、ナイトチャージャーが結構こう音の振り幅、使う振り幅が広かったので、あ、なるほど、ちょっともう一緒の部分ある、正直まあまあ、でも真剣にね、真剣に戦って、ね、クンズほぐれつしてたらね、そうなります、なりますってそうなので、楽しみですね、楽しみですね、でもうん、はい、ということで絶対にそうはさせないで、強くお伝えしたい、ね、ということでメールはご紹介以上でございますでしょうか。はい、はい、以上ふつおたのコーナーでした。続いてはこちら、まつりとりょうこのせーのビッグマグダム。このコーナーは、はい、荒波に揉まれまくった人生のベテランがお悩みをバッサバッサと切りまくるお悩みコーナー、悩み相談コーナーなのですが、はい、あのちょっと皆さんね、どういうテイストで今後のラジオのコーナーやるのかなっていうのを読み、はい、読んだ結果、何のお悩みも来ない。あれ？っていう。みんな悩みがないのか。私はある。私はある。涼子に聞きたいことある。私は。何ですか？涼子、私ね。うん。こないだ OVA でね。え、左手に台本。うん。右手は口。うんふん。マイクを見ながら、映像を見ながら、しゃぶりながら、ページがめくれなかったの手がもう一本を生やすしかなくて。そう、そうなんですよね。OVA はしっちゃかめっちゃかしてますよね。我ら。で、私、左手の筋力がないので、うん、左手側に台本を持ちたいが、うん、左手一人では何にもできなくて、うん、両手でこう台本を持つタイプなんですよ、うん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 、ね、でもほら画面上でおしゃぶり遊ばされるとやはりその場合は、はい、その右手を移入しなきゃいけないわけですよ、ね、そうですね、お口にね、ええええ、そうした瞬間左手はカタカタ震え始めるわけ、うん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 、もう限界よあたいもあたいもう限界だから私はね、名のある方に尋ねに行ったの。あら、すみません、ここにノーハンドテクニックが上手い方がいると聞いてって、うん、私にその技教えてください。弟子入り、弟子入りみたいなしたんです。したんですか？手塚涼子さんに。あわしやそうなんですよね。でこの間カラオケボックスでね、ゆいかさんもいましたけど、ね、本当にこういう風な新人の時とかにこういうことができないとかって教えてもらうっていうことってあったけど、うんうんうん、こうもう何年もやってて、ずっとやってて、改めて人に聞きに行くっていうのが本当に久しぶりすぎて、ちょっとなんか恥ずかしさもあり、でもやっぱりそれはと思って聞いたんですよね。そう、でやってくれるじゃないですか、はい、めちゃくちゃうめえのいやでもなんかこう教えてる時にこうやりながらそれを真剣にメモしてくれるまつりさんの図が面白すぎてそうそうそう息は吐くとか鼻で息吸う、その時下の位置はとか言われるそうそう、下はどこにいるの、上は下どこって結構真面目にで勉強しましたよ。なんか、うん、やっぱりこう密室で収録をしてるから、みんなそれぞれのやり方があって、私は音出しゃいいと思ってるから、うん、なんかその手塚さんからそのこうなった時にこうなったからこういう音が出るんだよっていうのを言われると、なるほどなって、うん、やっぱりでも手癖が結局あるからすぐには強制できなかったんですけど、はい、意識するとやっぱり音は変わるので、次の日の収録で、まあ、ノーハンド試しましたけど結局そばすすりになったんで
まあ、そうそう乾いた音しか出ないいや下の位置がやっぱり迷子って思いながら、なんで少しずつあれですけど、そうなんです、そんな10年もやっているエロゲ声優をやっている私ですら、やっぱ悩みを抱えてビッグマグナムに相談するんだよっていう話ですよ。いやでも難しいですよね本当。私も、うん、あの特にこう先輩に教わったとかがなく、本当にちょっと独学のみでここまで来てしまったので。そうですね、そうなんですよ。だからどうやってるって言われる、今更言語化するのが結構難しいなってなって、まあ、とりあえずエアご立派様を感じるのじゃっていうので何回もエア息子さんっていうね、そうエア息子さんをつって息子さんがって口から出るからって言って息子さんが口から出るもうそこに店員がいた日にはもうね危ない危ないいらっしゃいませって言ってそうなんかそういうのとかもきちんとしっかりやんないとなと思ったんですけど、こう思ったのはサクリファイスヴィランズを撮る前に聞けばよかったね。あーなるほどそしたらまたちょっと表現が違ったかも、種類が増えるじゃないですか単純に。そうです ね、私たちは先日の LINE でもお話ししましたけど、フェラシーンは休憩時間っていう世界線で生きているからそうなんですよね、我々あのもう職人なのでね、こうハードな収録をもう一日でいかにこなすかみたいなのを考えた時に、喉の負担を考えるとちょっとオフェラな時は喉が休まるね、実質休憩だって、水分も取れるしねありがてえねっていうので、そうなんですよね、実質休憩。そうなんですよね結構工夫して皆さんやられてるので、その全音声聞いた私が言うのもなんなんですけど、やはり皆さんやり方が人それぞれ違くて、なんか唯一無二なんだなっていうのを。そうですね、やっぱ違いましたよね。なのでやっぱりそういうの大事だなって思いました。はい、なんか悩みありますか。悩みですか、オンラインくじってどうしたらやめられますかオンラインくじカードを10万円にするとか。あ、なるほどそっか、じゃあ10万までならいけるなってなりません。10万なら全然そんなどっちも狂ってたらダメだビッグマグナムダメだえ、10万くらいまでだったらいけんべただみたいなもんだよダメだ、相談先間違えたでもどうなんだろうね、私も結構課金癖があるので。そうだね、やっぱりオンラインくじってお店に行ってくださいって言って引いたら、まあ、持って帰んなきゃいけないっていうのがあるから、実際にお金も出てくしっていうのがあるから、なんかやめ時ってあるじゃないですか、こんなにいっぱい取れたからもうやめよう、オンラインくじはね後日宅配だからね。そうなんですよ、私うちもね先日 DMM スクラッチからねしこたま届いたいやー恐ろしい恐ろしいないやそうなんですよね、なんか今回爆死、はい、見事爆死を遂げたやつが、はいはい、ちょっとシステムが変わってて、あのお店の近くに行かないと、うん、あの引けない、アプリのくじがありまして、位置情報的なもので位置情報を、あの読み込んだ上で引いて、そしたら、あのその場でお店で引き取るっていうちょっと謎システムな、でお店で引けないんですよ、だから なんでわかんない、なんでそれシステムかませたの、全然わかんないんですけどみんなだからもういろんなくじを、そのウェブでこれ引きましたっていうのを QR コード見せて、少々お待ちくださいって店員さんがその場で看板値は何個つって、そこはアナログなんです、方法でそうなんですよ、謎システムでした。いやでもくじ引いちゃうんだよな。そうなんですよ、引いちゃうんですよ。ロットはすごいですよ、ロットが一番安心ではありますよ、安心ですよ、全部手に入りますからね持って帰るのしんどいですけど、やっぱそれ全部私のもんですよ
海賊全部私んだよってそうなんだよ なその快感はあるんだよな。一回なんかくじが、まあ、タオルの陣っていうくじがこうやってくじでお話してくださいって言ったら、もう本屋さんもしっちゃかめっちゃかになってて、うん、もうこれはないですねっていうのが結構あって引いてからないかいって言って帰るっていうのがあります。いや、それショックですよね。ショックです。もう私の目の前で、あの、推しを引かれた時のあの地獄ですよ。うんうん、いや、ほんと。それ2個しか入ってないとかだと、その、1ロストにつきの A 賞の2個中の1個だったりとかすると、ほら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 ってなる。いや、そうなんです。私、今から虚無引くんだってなって。そうそうそう。私、違和感な、700人で何引くのよって。そうなんです。あれ、ショック。あったなぁ。思い出しちゃったなちょっとな、その当時の記憶がちょっとつらい悩みは尽きないということで、まあ10万円までだったら大丈夫ということで、了解しました。よかった、解決しましたね、今ね。一応ですね、あの、次回以降の、あの、案いただ、はい、コーナー案をいただいておりまして、うんうん、玉香織さんからいただいております。はい、新コーナー案、これがヒーローだ、こいつはヴィランだ、というのはいかがでしょうか。うん、リスナーは自分はヒーロー、ヴィランだと思うが、意見が分かれそうな LINE の存在を送って、うんうん、それをパーソナリティの皆さんがジャッジするというコーナーらしいです。面白そう。例えば、うん、私のどこが好きに、うん、全部ではなく、うん、おっぱいで真っ向勝負するやつ。それはヴィランだな。いや、まあ、いっそヒーローかもしれない。すがすがしいという意味では。あと、まあ、個人的には、はい、あの、女体化 BL は BL って言えるかどうかとか。はぁ、あ。あぁ、ヴィランだよ。破裂音が今すごかった。ヴィラン。まあ、でもこれ面白いかもしれないですね。面白いですね。ただ、こう、やっぱり何かを否定するっていうよりは、笑える内容であれば。そうですね、うん、うんうんうん、いいっていうので、ちょっとこれはいい案なのではないでしょうか。ありがとうございます。素晴らしい、ありがとうございます。はい、というわけで一応ビッグバグなもの、私たちの悩みは解決できたということで、ええ、私もノーハンドテクニックをこれからね、極めていきたいと思いますので、師匠よろしくお願いします。ええええ、私も10万までにします。よろしくお願いよろしくお願いします。はい、以上、祭りと涼子と時々兄貴はいないよ、ビッグマグナムのコーナーでした。というわけで、サクリファイスヴィランズのラジオはヴィラジはいかがだったでしょうか。うん、どうでした。なんか、うん、なんか、ごめんなさい、ごめんなさい、あの、今オフってました。スリブーンです。なんだろう、もう今なんかすごい、あの、まったりしてました、ごめんなさい。やっぱよくありますよね。いや、そう、まつりさんとよく遊ぶから、なんか今ちょっと完全にオフでした、すみません。たまにありますからね、私たちもスリープモードになると。ごめんなさい、ごめんなさい、ちゃんとオンにしますわ。今日も見てますからね、私たち。そうそうそう。誰もどこも見てない。ちょっとね、あの、今素でしたわ。ごめん。すみません、いや、めちゃめちゃ楽しかったです。ありがとうございます。そんなリラックスしていただいて、スリープモードに入るほど。すみませんね、ちょっと実家の安心感あるんで、すみません。よかったです。はい、なんか告知などはございますか。うん、ツイッターをやっておりますので、ぜひそちらをチェックしてください。あと、サクリファイスヴィランズ、ぜひプレイしてください。そうですね。それではですね、クロックアップ様の方の告知ということで、まず、サクリファイスヴィランズ2023年2月24日本日発売でございます。で、パッケージ版が9680円、うん、ダウンロード版が8580円、うん、ジャンコードが告知だ告知だ、まあ、あの、サクリファイスヴィランズくださいって言ったら多分言ってくれる、持ってきてくれ、はい、これですねってなると思うんで、
企画原案とキャラクターデザインと原画がブッチャーユー先生がご担当されておりまして、うん、シナリオが館宗慶先生が担当されております。絵ももちろんすごく綺麗なんですけれども、うん、お話もやっぱりなんでどうして本当の変態ってこうなんだっていうなんかあこれはすごく最上の褒め言葉ですよ、どうしてっていうのが、うん、本当に随所に入ってるお話なのでちょっと興味あるなっていう方は絶対買って損することはないと思いますので、うん、はい、動作環境確認の上ご購入の方お願いいたします、うん、で、あのクロックアップ様ですね、ツイッターの方やっております、うん、アットマーククロックアップオフィシャルで最新の情報がこうピョピョピョってアップする形になるということです。はい、私の方からは、サクリファイスヴィランズ出ておりますので、はい、どうぞよろしくお願いしますプッシュート将軍とね、ニップーマの戦いをぜひね、活目せよということで、ぜひぜひ、うん、こうご期待。はーい、はーい、というわけで星ラジでは皆様のメールをお待ちしております。普通歌では普通のお便り、兄貴と祭りのビッグマグナムでは誰かに相談するほどではないどうでもいいお悩みからガチネタお悩みまで何でも兄貴&祭りが解決しちゃいます。はい、そしてさっきコーナー案にありました、これ面白いかなと思ったので、そのどっちがこれがヒーローだ、こいつはヴィランだ、うん、この甲乙つけがたしみたいな、これはヒーローなのか悪なのか正義なのかっていうもの、迷ったものも送っていただいたら面白いかもしれないですね、うん、はい、どこまでいった、はい、その他日本語で読めれば何でも OK です。投稿は番組ホームページ内にあるメールフォームからお願いいたします。それではクロックアッププレゼンツ、いいのそこがいいのじゃないよ、伊能だよ、クロックアップ新作サクリファイスヴィランズのラジオヴィラジは終了の時刻となりました、うん、お相手は杉原まつり、ゲストはサクリファイスヴィランズ遊んでね、声優の手塚涼子でお送りいたしました。次回の更新が3月10日更新予定ですが、今回2本撮りなので、この後、はい、この後3月10日分も撮りますので、はい、愛業お休みだけれどもゲストは手塚涼子さんとお届けしますので、ぜひ聞いてくださいね。はい、せーの、それじゃあまたね。クロックアッププレゼンツサクリファイスヴィランズのラジオはミラージ、この番組はクロックアップの提供でお送りいたしました。